それではですね、ここからは実際にコースを全部登録をしましたと。で、それに値段をつけて販売をする、その設定の方法についてご紹介をしていきたいと思います。まずですね、管理画面でコース管理のところに入っておりまして、冒頭ですね、設定する予定だった講座ガイダンスと第2問対策講座、この2つのコースが出来上がっています。でこの時にですね、講座ガイダンスは無料の講座でした。なので特に値段を設定する必要はありません。第2問対策講座、こちらが有料で販売をしたい講座でした。なのでこちらについて値段を設定をしていきます。その場合ですね、まずコース管理から第2問対策講座入りまして、値段をつけたい講座、これをクリックをします。そしてここの部分ですね、このコース編集と、このボタンをクリックして内容を設定していきます。でここでコース編集をクリックすると、この部分課金の設定ができるようになっています。でこの時にですね、一つ注意なんですけれども、この課金の設定ができないよという方がいらっしゃいます。ここの部分はですね、実はこのオプションを利用するには、あらかじめ我々基盤インターナショナルにご連絡をいただくという形になっておりますので、もしここができてない、出てない、設定ができないよという場合はですね、スマートブレインのホームページのお問い合わせフォームから課金のオプションを利用したいと、そういうふうにお問い合わせください。でそうしましたら我々の方で設定を行います。してですね、通常はここの状態が無効という状態になっていますので、これを有効に設定をするという形になります。はい、でまずここを有効にしてあげると。で確認保存と。そうしますとですね、先ほどまでなかったこちらの商品追加というですね、このボタンが利用できるようになります。なのでこちらのボタンを設定して、第2問対策講座値段をつけていきたいと思います。なのでですね、まずこの第2問対策講座、冒頭の目次では、2800円という値段でした。おっと、ちょっと見づらいですね。はい、2800円の値段の予定でした。なのでこちらを設定をします。ちょっと名称は第2問対策講座ですね。そして価格が2800円ですね。そして期間の設定というものがあります。これはですね、実際にその講座を購入した場合、何日間見れるようにすることができるかということですね。例えば年に1回しかない資格試験の場合は1年間365日有効にしたりすることもありますし、数時間ぐらいですね、ビジネスセミナーであれば1ヶ月だけの30日間といった設定をしたりする場合があります。この部分はですね、講座によって変更をしてください。それからこの下のですね、周期課金、資格試験の場合はあんまりないんですけれども、定期的に課金をするようなものを設定したい場合ですね、ここで毎月この金額を取っていくとかですね、そういったことをする場合はこの周期課金を利用をしてください。でこのようにして設定をしてあげます。でそうするとですね、このコース第2問対策講座は2800円でという設定ができました。これでですね、講座の販売をするという準備は出来上がったわけですね。ただこの状態では誰もコースを見ることができません。なので最後にですね、コースの割り当てというものを行います。これ管理画面の最初のページに戻って、ここでですね、ユーザー管理というものを利用します。ここでユーザー管理をクリックすると、まだですね、全然グループはいないんですけども、この全ユーザーのところ、ユーザー登録していた人々にはですね、全員講座が見えてほしいので全ユーザーをクリックをして、でここで閲覧可能コースというところ、この部分ですね、閲覧可能コースのプラスのマークをクリックをして、先ほど作成した講座ガイダンスと第2問対策講座ですね、こちらにチェックをつけて保存をします。はい、このようにすると、全てのユーザーが講座ガイダンスと第2問対策講座が受講できるようになりました。